はい、皆さんこんにちは。今回は任天堂スイッチのショベルナイト、はい、やっていこうと思います。まあね、最近あの集まれ動物の森もあのカードの入れ替えがすごい面倒くさくて、はい、あのカード版を持ってるんだけどダウンロード版を買い直すというね、まあ、もちろんカード版を売っちゃったけど、で、あの任天堂スイッチ本体にまあ何もカードが入ってない状態なので、この間ツタヤのゲームコーナーに行ってみたらショベルナイトが新品で3800円ぐらいだったかな、売ってたから、ちょっとやってみたいなと思って、はい、買ってみました。さあやっていきましょう。最初はまあやっぱショベルナイトかな。なんかいろいろいるみたいだけど、だから買ったんだよな、いろんなキャラが遊べるみたいだから。でもまあさ、初見なんで、まあ、ショベルナイト、ショベルオブホープ、名前いつもの名前にしとくか。 OK、 ボディースワップ、主な登場人物の性別を変更できます。いやー、もう何もそのままでいいっす。ショベルナイト、ショベルオブホープ。なんかグラフィックはもろ 2D のファミコンチップだけど、音楽はファミコンじゃないんだよな。でもスーパーファミコンまでも行ってない。なくなったのか。心折れたショベルナイト。エンチャントです。撲滅騎士団。音楽はファミコンっていうよりはなんだろう、ゲームボーイカラーとかに近い気がする。ゲームボーイアドバンスまではいかない。デルデン、よし、お金か。えい、あ、舌だけでいいんだ、攻撃なしで。ほりゃ、ほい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 。グラフィックは結構 2D にしてすごい細やかで綺麗な気がする。ほりゃ、なんだこのカブトムシのメスみたいな敵は。うわ、下か。おお、なるほど。これはチェックポイントだな。よいしょ。なんか音楽がロックマンみたいや。おわ、これこれこれ、余裕か。余裕でした。おお、めっちゃ出てくる。スケルトンナイト、終わり。おお。ダコボムか。うわ。スライム。しかも
ライムを攻撃したノックバックがある。えい、おりゃおりゃ、ここもなんかありそう。なんか音符がある。テキテリーン、なんかよくわからんけど、あ、音楽がロックマンにめっちゃ似てるな。おりゃおりゃ、戦うぜ。いた、肉、上側が壊れるとは思わなかった。お、隠し扉、いや隠しアイテム、おお。どうしよう、どうやら順序はこっちで良さそうだ。中間セーブがある。あった、スライムがいるの分からなかった。でもショベルナイトってDS かなんかで出てたような気がするな。アミーボフィギュア、なんか月みたいな。あ、いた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 。ほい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 。嘘だろ。取り戻せ。失ったお金を取り戻せってか。あ、スライムがいたんだ。ええ、この野郎。よし。よっしゃ。痛い。スライム抜け。宝石、宝石。ほい。怪しい。やばい、今ヘッドセットしてるんだけど右の耳がかゆい。あー、しまった。これ敵のこれやらんと無理かも。ほい、あさり方がいやらしいな。根こそぎ奪ってやろう感が強い。これ、いや、これでもあの青いのはマジックパワーらしいけど、なんか使えるのかな。なるほど、まだ使えないの。お、ブラックナイト、やはり現れたな、青い鎧の臆病者め。控えせ、ショベルナイト。この先に進んでも貴様の求めるものはないぞ。
運命の塔に行かねばならんのだ。田舎暮らしで頭が鈍ったようだな。わからんのか。今やこの谷そのものがエンチャントレスの支配下にある。塔への道には撲滅騎士団の無敵の騎士たちが立ち塞がっているのだぞ。だが貴様には関わり合いのないことだな。エンチャントレスに手出しはさせん。ショベルを抜け。えい。これいいわ。はめはできんか。おお、危ない。端っこはめできんかな。笑い方がファミコンチックやな。おっと、メッツ波動拳か。いけたー。 3段攻撃や。あ、でも危なかったな。ライフあと1しかなかったよ。欲しいゴールド4000いかんかった。何、逃げた。一面クリアって感じか。おねんねタイム。あ、シールドナイトや。受け止めろ。ひぃ、間に合った。夢を誓え。これセーブはどんな感じなんだろうか。ボディースワップ、なんだそりゃ。試しにここで戻ってみるか。このステージのだから、これで今の焚き火のとこに戻ってくれれば。あー、戻ってない。タイムがゼロや。マジか。今の第一ステージやり直しやん。マジか。セーブポイントじゃないのか。まあ、仕方ねえな。でも今回は、はい、動画ここで終わりたいと思います。しまった。セーブのやり方が分かってなかった。